これがファンがやっぱりこう、はい、中にこう詰まってるんで風がやっぱりそれが全部こう飛び散ったのがこれですね。はい、こんな感じですね。はい、まあすっきり風出るようになるんで、はい、頑張ります。はい。なりましたんではい、でクリア出ます。まだもうちょっと1時間ぐらいかかるけど、はい、すいません、お願いします。